からだと思いますよね。徐々にじわじわ来てますね。コーヒーなんかはちょっと値上がりになってますね。やっぱり輸入に頼ってきたから、日本らしい天ぷらそばなんか食べると90%が輸入に頼ってるんですよ。実はそうなんですね。お豆腐だってだんだん食べられるんですいや、本当そうですよね。らしいものが、みんなが。ね、これ影響を受けやすいかもしれませんね。では次です。アメリカの東海岸を寒波が襲っています。